不動産屋さんの階段です。東京府中市に玉霊園という地元の人には玉墓地と呼ばれている大きな都立の霊園があります。そこには私の母方の一族の墓があり、祖母も眠っているので昔は何度かお墓参りに行ったこともありましたが、中はとても広かったのをよく覚えています。実はその玉霊園周辺は知る人ぞ知る心霊スポットなのです。特に霊園の前の通りは深夜になると霊を目撃すると聞いています。さて、これは九州にお住まいの亀井ですが、佐藤さんという女性の方からいただいたお話です。それは佐藤さんがまだ20代の頃、遠く九州から東京の玉霊園まで知人のお墓参りに来たそうです。その日は珍しく東京は大雪が降っていました。雪の中、慣れない東京で電車を乗り継ぎ、やっと霊園に到着した時はかなり遅く、4時過ぎぐらいになっていました。霊園内を雪を踏みしめながら、佐藤さんは知人のお墓を探していました。玉霊園はとにかく広いですが、霊園地図を見ると運よく目的の知人のお墓は割合霊園の入り口近くでした。それでも辺りは雪景色ですから、どこも同じように見えるので、迷わないように気をつけながら知人のお墓を見つけたそうです。ほっとした佐藤さんは雪の中、お線香を焚いて手を合わせ、お参りを済ませました。そしてさあ帰ろうと思い、佐藤さんは振り返って今来た道順を歩き出しました。ざっざっと雪を踏みしめ、白い息を吐きながらしばらく歩いていると、突然佐藤さんはあれと思いました。周りの風景が息に見たのと違う感じがしたのです。こんなところ通ったっけと考えながらぐるりと周りを観察すると、確かにさっきとは全く違うところを歩いていました。佐藤さんは、そんなわけない、確かに来た道順通りに戻っていたはず、そう思いましたが、どこでどう間違えたのか別の通路に入り込んでしまったようでした。やばいな、迷ったと佐藤さんは焦りました。誰かに聞こうにも、もう夕方の5時近くの雪の日でしたから、墓地には誰も見当たりませんでした。何とかして自力で元来た道を見つけなくてはと歩き回るも、周りは雪景色でどこもみんな同じに見えてしまい、歩いても歩いても出口が見つかりませんでした。辺りは無情にもどんどん暗くなってきたので、焦った佐藤さんは通路を走って出口を探したそうです。すると佐藤さんは出口ではなく、逆にだんだん中に入り込んでいることに気がつきました。まるで迷路の中で同じところをぐるぐる回っているかのようでした。でも佐藤さんはその時、何かがおかしいことには全く気がついていませんでした。しばらく必死で走り回っていると、佐藤さんはあれと思いました。前方にあるお墓の陰に人がしゃがんでいるのが見えたのです。どうやらお墓参りに来ていた人のようでした。あ、人だ、よかった、声かけよう。そう思い、そのお墓に駆け寄りました。すると佐藤さんは愕然としました。そのお墓に近づくにつれ、たった今人がしゃがんでいたところには誰も見当たらなかったのです。そんなバカな、確かに人がいたのを見たのに。そう思うと同時に佐藤さんはハッとしました。そうだ、ここは墓地だった。そう思うと見てはいけないものを見てしまったことに気がつき、背筋に冷たいものが走りました。こんな時に幽霊を見てしまい、恐怖でさらにパニックになった佐藤さんは、ついに泣きながら、ああ、誰か助けて、助けてと心の中で叫んでいたそうです。すると佐藤さんがいる通路の前方から
人が犬を連れて歩いてくるシルエットが見えました。でも突然現れた人影に佐藤さんはあれは本当に人と一瞬ためらいました。少し怖かったのですが、佐藤さんが走って近づいてみると、それは紛れもない初老の男性で、ワンちゃんを連れて墓地の中を散歩している人でした。佐藤さんは心の底から安堵しました。そして「すみません、道に迷ってしまって出口が見つからないのですが」と話しかけると、その初老の男性は「こんな雪の日に、それもこんな時間に女の人一人で来たらダメだよ、危ないよ」と優しく言うと、出口まで連れて行くからついてきなさい。そう言ってワンちゃんと一緒に出口まで佐藤さんを案内してくれたそうです。その間男性は一言も話さず佐藤さんの前を歩き、ほっとした佐藤さんはその後をついていきました。そして佐藤さんは無事墓地の管理室がある出口に到着しました。そこで管理人さんに「出口に迷ってしまってすみません」とほんの一言声をかけてから「ありがとうございました」と初老の男性の方を振り向くと、その時はもうその男性はワンちゃんと一緒にお墓の中に戻っていったようで、すでにいなくなっていました。佐藤さんは「いつの間に?」と思いましたが、あの人がいなかったら本当に墓地から出られなかったと思うと、きちんとお礼を言えなかったことが心残りでした。そして佐藤さんは霊園の表門から大通りに出て駅に向かって歩いていきました。ただその駅までの道すがら、佐藤さんは何か釈然としないものを感じたそうです。なぜなら冷静になって考えてみると、初老の男性がこんな寒い雪の日の薄暗い夕方に犬の散歩で墓地などに来るのだろうかと妙でした。そしてあの時初老の男性は佐藤さんの前方に突然現れたように感じました。佐藤さんはそこでさらにおかしなことに気がつきました。あの初老の男性の服装が雪の寒い日なのに薄着だったことです。真冬の雪の日にしては軽装だったのを思い出したのです。また出口の管理人室に着いた時、初老の男性と管理人さんは挨拶もせず一言も会話をしなかったことも不自然でした。佐藤さんはあの初老の男性が60代後半くらいで痩せた人だったのは覚えていたのですが、不思議にもどんな顔をしていたかが薄暗かったせいか全く思い出せないのと、連れていた犬も柴犬のような感じには見えたのですが、それもはっきり覚えていないということでした。あの時は佐藤さんはパニックで、男性と出会えたことでほっとして細かいことまで注意がいきませんでしたが、後から考えたらおかしなことだらけでした。そして駅に着いた頃には、ひょっとしてあの初老の男性と犬はこの世のものではなかったのではと思うようになりました。ところで佐藤さんは多摩霊園はとにかく広大で、迷ったら出口を見つけるのは容易ではないところだと言っていました。でも冒頭でも話したように、私も一人で何度か多摩霊園には行ったことがありますが、複数ある出口に出られないなどということがあるのかと思いました。確かにかなりの広さで雪だったからかもしれませんが、まっすぐ歩けば必ずどこかの通りに出られるはずなので、そもそも佐藤さんが迷ったこと自体がかなり不思議でした。これはもしかしてですが、佐藤さんは墓地の中の異次元の世界に迷い込んで出られなくなっていたのかもしれません。でも最後に佐藤さんはその異次元の世界の人、つまりあの世の人に助けてもらい、この世に連れ戻してもらったのかもしれませんね。あの稲川淳二さんも似たような体験をされているので、
決してない話ではないのです。ご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録といいねボタンをお願いします。